ワールドカップどころじゃない。今からスタジアムを建設するのか。震災で大きな被害を受けた人口およそ3万5千人の町がラグビーワールドカップの開催地に立候補した時、そんな声があちこちから聞こえてきた。そうかもしれない。そう思った時もあった。それでもどうしてもこの街に希望を作りたかった。復興のシンボルを作りたかった。元に戻すだけじゃない、新しい未来を作りたかった。かつて釜石から力をもらったという日本中の人たちが、釜石の力になりたいと背中を押してくれた。忍耐強く前へ進む小さな町の大きな挑戦に、世界のラグビー界を代表するヒーローたちも駆けつけてくれた。やってやれないことはない。やらずにできるわけがない。もう一丁、もう一本。かつて北の鉄人たちが私たちに教えてくれた不屈の精神を胸に、どうせやるなら悔いなくやろう。そして2018年8月19日、釜石宇野住まい復興スタジアム完成。たくさんの人たちの夢、希望、勇気、笑顔、感謝を乗せたスタジアムは、今高らかに未来に向けて出航した。ついに待ち望んだ2019年がやってきた。それでも、それでも希望を立てるんだ。あの日抱いたまっすぐな思いを胸に、逆境と感謝を力に変え、大きな挑戦に挑み続けてきた私たちの夢がいよいよ結実する。私たちの町釜石に、このスタジアムに、ラグビーワールドカップがやってくる。釜石を愛する世界中の人々、ラグビーを愛する世界中の人々、釜石は一人じゃない。私たちは未来に向けて出航したこの街から、このスタジアムから、世界中の人々に感謝を伝える。ようこそ。そして次は私たちが日本中に、世界中に夢と希望を送るんだ。2019年、ようこそ釜石へ。